には戻るの？日本で待ってる。無駄だよ、リコ。ユキエよ。ユキエ。いい加減にした方がいいよ。悪い評判立ちまくってるから。しょうがねえだろんなもん。あっちは勝手に降りてきてんの。そうだな。プレイボーイの大輔が出会ったのは。じゃあ明日ね。毎朝同じ店で朝食をとるルイ。一瞬で恋に落ちた。しかし。何変態。あんたなんかに会ったことない。彼女の記憶は一日で消えてしまう。昨日より翌朝には前の日のことを全部忘れる。娘に普通の交際は無理だ。新しい試みです。ダメでも一日で消える。大輔です。ルイよ、ファーストキスって最高。ファーストキスって最高。僕たちあの付き合ってる。付き合ってるよ。改善は見られない。おそらく一生。毎日君を抱きしめても、どんなに強く抱きしめても、あなたを完全に消去するわ。私と一緒では未来がないからよ。お前がめちゃめちゃ頑張ってたの俺だけだからさ、見てたの。最後のファーストキスを。毎朝君をとても愛してることに気づく。明日には僕を忘れてしまう君へ。50回目のファーストキス。